こんにちは、石崎です。本日はソフトバンクの人的保障等についてお話ししたいなと思います。山川選手がソフトバンク移籍が決定でき、今シーズン去就が未知数だった山川選手、23年 FA 獲得予定の中、22年オフに3年契約、パリーグで圧倒的な結出度、 WBC にも出場、23年オフ FA 移籍が濃厚だった中で、今季は諸問題で出場することができませんでした。その中で去就が注目されていましたが、 FA 移籍、今回は山川選手の近年の内容、西武の課題、西武の編成状況、ソフトバンクの編成事情や人的保障候補を一人ずつお話ししていきたいなと思います。まずは山川選手について。パリーグ最強クラスの大砲、1年目から2軍で無双、長らく1軍で苦しみながら2軍で長打を放ってきました。その中で2016年に頭角を現し、49試合で2割5分9厘14本、32打点と存在感を表すと、2017年には78試合で2割9分8厘23本、61打点、後半戦に主軸として大ブレイクを果たしました。18年には143試合で2割8分1厘47本、124打点と素晴らしい活躍で優勝に導き、 MVP のタイトルを掴んでみせました。そして19年にも143試合で2割5分6厘43本、120打点、 OPS 9割1分2厘と2年連続本塁打王で連覇に貢献してみせました。ただ調子の波もあり、4番から外れるといったこともありました。20年、21年と24本も少し波があったり、怪我での離脱と苦しんできましたが、22年は開幕当初から絶好調、離脱もありながら本塁打を独走し、129試合で2割6分6厘41本、90打点、 OPS 9割5分3厘と他の打者たちが苦しんできた中で彼が光り、頻打のチームの柱になってみせました。WBC にも出場、代打の起用がありましたが、貴重な犠牲フライも放ってみせました。その中で23年オフ、FA 前の単年契約、今年しっかりと結果を残して争奪戦と行きたかったのですが、性的暴行疑惑があり書類送検、結果的に不起訴ではありましたが、不起訴かどうかも決まらなかったことで長期的に出場できなかったことは重く、公式戦出場停止の処分、フェニックスで復帰はしましたが、中盤以降はほとんど稼働できず、まあ、そもそも当初怪我離脱があり、その故障者特例で FA 権を獲得、宣言かどうかが注目されていた中、西武からは2億7000万円からの減俸提示、その中でソフトバンクが4年12億から4年16億というところで獲得となりました。そして西武の課題、2023年の西武の課題として挙げられる一つ目は得点力ワーストの攻撃力。2023年得点435でワースト、むしろ前半戦を考えれば上がってきたところもありましたが、近年頻打にあえぎ長打課題に加え、かつて武器だった盗塁等の作戦面でも致命的な課題、マキノンが大きく貢献をしてくれましたが、チームの主力は大ベテランになる中村選手がまだまだ務めていたり、2桁本塁打自体も3人で20本は0でした。マキノンが大きく貢献してくれましたが、彼が現時点で去就不透明、残留も固まっていません。そして来季も長打課題が続きそうという中で、さらなる課題として1、2番問題、1番が2割2分6厘3本、22二塁打、28打点、 OPS 5割4分9厘10盗塁、2番が2割4分1厘6本、14二塁打、38打点、 OPS 6割12盗塁、上位打線でチャンスを作って中軸に回す、相手にプレッシャーをかけるという上位打線ではない状態です。チーム全体で出塁率2割9分6厘でワーストと、そもそもチャンスを作る回数が少ない上で中軸も向きではない状況、本塁打も90でワーストという状況になります。さらに盗塁は80で2番目に多く、成功率こそ 67.8% で4位ではありましたが、犠打は90と4番目ながら、成功率は8割4厘とワースト、併殺97で3番目だったり、走魂というキャッチコピーながら足で稼ぐという攻撃がうまくいかず、むしろ課題となってしまいました。そして外野としてはレフトが2割2分5厘、センターが2割6厘、ライトが2割2分5厘、ある程度攻撃的に使いたいこの3つのポジション、1つも OPS6 割を超えることができませんでした。外野手で本塁打トップだった2割1分5厘5本塁打のペイトンが退団、日本人選手トップタイだった4本のアイト選手が現役ドラフトで移籍、栗山選手は外野登録ですが DH メインで外野を2年間も持っていませんので、基本的には外野としては考えず、200打席以上で OPS6 割を超えられた外野手は1人もいませんでした。
さらに左打者本塁打トップは大ベテランの栗山選手の7本、次になると対談のペイトンを除くと平沼選手、蛭間選手、山村選手の2本となります。イースタンでそもそも本塁打2桁という選手はおらず、左バッターでは山村選手が7本、高木選手が6本、蛭間選手が3本という状況で長打が大きな課題になってきています。当然新助っ人のコルデロに大きな期待はありますが、先日の動画でも出した通り1年目から20本という助っ人は直近の5年でパリーグで40分の1、いきなり大爆発というのは難しいです。さらに投手では先発で2桁勝利が3人、隅田選手も9勝、100イニング以上の投手が5人、規定2人、先発が固まってきた中でリリーフの柱でもあった森脇選手が来季復帰も難しい大怪我、さらに佐藤選手も前半はセットアップとして貢献しましたが中盤以降は苦戦、増田選手もクローザー的に起用されましたが40試合で38回19セーブも 5.45、 水上選手も不振で防御率こそ 2.12 ですが13三振14四死球、平井選手がセットアップ的に起用され残留となってくれたのは大きいですが、三振29、四死球23と支配的とは程遠かったです。クリスキーが獲得された中で守護神的に貢献もありましたが、勝ちパターンは想定することができず、佐々木健選手も手術した関係で左腕リリーフは佐藤選手以外ほとんど計算できないような状態になります。そして編成状況、支配下人数枠はまだまだ空いており、さらなる助っ人獲得の可能性が高いです。頻打ということもありますが、今年のドラフトは基本的に投手最優先ドラフト、投手のデプスに関してはあまりにも理想的、そして2022年ドラフトでは1位蛭間選手、2位古川選手、3位野田選手と1位2位3のドラフトで野手を指名してきましたので、2年間で考えてみるとバランスはしっかり取れてるかなと思います。さらに3軍戦もあり、事前に想定していた通り2軍であまり出場できなかった離脱が多かった選手が3軍育成的になり、牧野選手ら支配下の可能性もありますが、育成選手も増えてきて支配下枠への争奪専用の枠が空いている状態です。当然外野は課題ではありますが、22年ドラフトで1位蛭間選手、2位古川選手と外野は両取り、さらに平沼選手や山村選手も外野挑戦、そして長谷川選手も実質外野手です。栗山選手は外野を守るということはありませんので、9人として実質12人程度という状況、人数的には多いです。二遊間では源田選手、殿崎選手が固まっている中で滝沢選手や山村選手と二遊間的な選手も下の世代出てきています。サードでも佐藤選手、平沼選手といる一方で、ファーストで山川選手が移籍、今季多く出られた牧野が去就不透明、陽川選手も苦しく、渡辺選手以外ファーストは考えられなくなってきています。まあ、ただそもそも人的保障はあくまで保障なので、戦力的な上積みということを考えることは難しいです。西武が直近で取ってきた10年の人的保障がこちらです。まあ、そもそも10年で人も人的保障を取らないといけないほど不正流出があるというチームが異常ですが、一軍戦力になれたのは脇谷選手だけ。その中で狙いたいのであれば、とにかく長打が期待できる左スラッガーですが、そんな選手が人的保障で取れるわけがありません。ソフトバンクも野手の若返りに苦しんでいるチームではあるので、獲得しづらい部分もあります。その中でソフトバンクの編成事情がこちら。育成選手が非常に多いので支配下枠で考えてみます。今季トレード等もあり支配下枠も減った部分はありますが、助っ人入れ替え、さらに驚きの自由契約もあり入れ替えも激しいチーム。ソフトバンク課題は5番の OPS 5割7分4厘、近藤選手、柳田選手の超強力主軸、2人とも三冠王争いというくらいの内容でしたが、彼らに次ぐ選手たちをなかなか用意することができませんでした。ファーストは2割6分6厘5本と中村晃選手らで貢献もありましたが、ここを大きな武器に期待したいところ。ポジション的に内野サブも苦しい部分はありますが、一軍の課題は投手、特に先発かなと思います。人的保障の対象外選手はルーキー、助っ人というところ。28人の対象的に考えると、本来は先発候補も守りたいところですが、西武の武器は先発、かなりドラフトでも投手を取ってきたところで、ソフトバンク課題の先発投手を獲得しに来る確率は高くはないかなと思います。まあ、たださすがに先発として今シーズンも多く一軍のローテーションで投げていた選手は獲得されると苦しくなってしまうんですよね。そしてリリーフではある程度経験のある選手というより若手中心で守ってみました。正直坂東選手、石川修太選手あたりが非常に悩ましいところではありますが、苦しい内容とはいえ3年連続120イニング以上の選手は多くなく、先発課題の中でこれだけ投げてきている石川修太選手をさすがに漏らせないところかなと思います。そして左腕で加山選手が戦力外、田浦選手も課題はありますが、左腕救援で大事な存在、かつ西武も左腕リリーフで課題があるということ、プロテクト漏れになると高い確率で取られてしまうということを考え、田浦選手もプロテクト、そして赤瀬選手らは西武が狙いたい
いポジションとは思いづらく、基本的には救援か野手、キャッチャーも人数的にそこまで足りないというわけではなく、西武も入管的に数が揃ってきていますが、ユーティリティ的な候補は薄めにしても獲得可能性は低いと考えて一旦外しております。ホットコーナーも数が増えてきていますが、ソフトバンク側がそれをどう見るか、そして全体としては基本的に野手中心のプロテクトで考えています。外野手では生見選手中心のスラッガー、もちろん正木選手もそうですが、基本的に投手中心のプロテクトで守っても全員守れるわけではありませんし、今季の内容を考えると離脱もあって多く出られなかった正木選手が候補には入ってくるかなと思います。さらに中村晃選手もソフトバンクの顔ではありますが、山川選手加入でポジションは限られますし、近年はやや波も出てきて代打というポジションになり得ます。キャッチャーで甲斐選手の下の世代で有望株の渡辺選手は今季不振でもできれば守りたいところ、ただ正木選手、吉田選手もファースト的な可能性を考えると、ファースト中心の中村晃選手は当然残したいですが、起用は限られるところ、28人という枠だとこういう選手が漏れる可能性はゼロではありません。そして個人的にプロテクトから漏れる可能性がある選手を挙げると、こんなところ。そしてまず1人目、又吉選手。中日時代に長くリリーフとして結果を残してきた存在ではありますが、ソフトバンクに FA 移籍、右サイドハンドで三振こそ多くはありませんでしたが、30登板以上のシーズンが8回、そして60登板以上のシーズンが4回と実績は申し分ありません。移籍1年目は素晴らしいスタートでしたが、怪我離脱、そして今季は投手不振、スピードも低下気味で2軍でも苦しんできました。フォーム変更もあり、来季復調を期待したいですが、高年俸もあり、契約的にもプロテクトから外れそうかなと思います。そして和田剛選手、実績抜群、大ベテランになってきてもまだチーム2番目の勝利数、その中で今季100イニング、オールスターにも出場し、まだまだ147キロとスピードは健在です。ストレート被打率2割2分4厘、42三振、チェンジアップは1割8分7厘、22三振と健在。長いイニングではありませんが、まだまだ必要な存在で、当然ソフトバンクの顔で戦力ではありますが、年齢年俸も高く、西武先発で考えると優先的に獲得しに来る可能性は低いと想定し、現在外しています。そして坂東選手、正直悩ましいところ、石川修太選手とどちらかという形かなと思っていましたが、坂東選手が漏れる可能性はないとは言い切れません。遠征的にイニングを考えると、3年連続120イニングの石川修太選手は球団から外す確率は高くないような気もしています。坂東選手は最速153キロ、フォーク、カットボール、カーブ、スライダーと多彩で、フォークで三振を取れる投手ではありますが、支配的なピッチングというところまではいっていませんでした。22年後半には先発で7試合登板、2完投などチームにとっても大きな存在でしたが、今季先発課題のチームで定着しきれず、勝ちパターンに入りきることができませんでした。リリーフでも先発でも起用できる便利さがゆえに、どちらもつかみきれていない部分があり、年齢も中堅的に差し掛かってきます。来てくれると非常に頼もしいですし、ソフトバンクからすると大きな戦力ではありますが、西武は先発が揃ってきている中で勝ちパターンで計算したい救援が欲しく、便利さも武器と、ソフトバンクの谷間的な先発投手というところでは可能性は高くはないかもしれません。そして正木選手、大学トップクラスの右スラッガーとして期待されていましたが、怪我もあり出遅れてしまいました。それでも2軍でしっかりと結果を残し、1軍で左相手にアピールできましたが、右投手相手には苦しんでしまいました。1年目は1軍で35試合で2割5分4厘、3本塁打、4二塁打、5打点、OPS、8割1分5厘と貢献もあり、今季の大ブレイクを期待されたトッププロスペクトです。ただ今季は当初我慢されながら不振、さらに怪我もあり、2軍で22試合で1割6分7厘と苦しんでしまいました。それでも期待はあるスラッガーではありますが、ウォーカーも獲得され、外野のチャンスは限られます。正木選手、生見選手、どちらかになると彼も候補になってくるかもしれません。そして中村晃選手、通算1387安打、さらに毎年安定して率を残してきている安打製造機。今季は守備でもらしくない場面がありましたが、ファースト守備等で貢献もあります。なんといっても山川選手の獲得で、彼は代打のサブにもあります。当然年俸も高く、外野起用もほとんど考えづらいです。ただ西武はファーストでも課題になる可能性があり、外すと獲得可能性も出てきてしまうので、ソフトバンクがそういうところを見越してプロテクトという可能性はあります。ただこういう実績抜群の選手、やや起用が悩ましいところもあり、近年のソフトバンクの経験組の選手の放出ということを考えると、もしかすると彼も候補になってくるかもしれません。そして松本春選手、ルーキーながら彼も候補にはなってきます。今季1年目から2軍で多く登板し、1軍でも登板することができました。先発課題もあり、チャンスはありそうでしたが、1年目から多く1軍で先発するということはできませんでした。最速145キロ、スライダー、カーブ、チェンジアップ等で試合を作ることが期待される先発投手ではありますが、数多くの投手を獲得した西武の23年ドラフトで
高卒素材組以外だとなかなか獲得は難しいのかなとも思っていて、プロテクトから外れる可能性はあるかなと思います。そして微妙なラインでいうとこんなところ、先にも述べた通り石川修太選手は先発として多く投げてきましたが、課題も見えてきていますし、彼を谷間裏ローテーションに持っていけるくらいの投手陣にしたいところ。たださすがにいないと苦しくなりますし、簡単には外せません。そして田浦選手も今季左で多く好投、ワンポイント的にアピールしきれたわけではありませんが、ソフトバンクのリリーフ左腕課題、さらに西武の左腕救援課題的には外せないところ。風間選手も2年間2軍で投げられていませんが、少しずつ非凡さの片鱗を見せられていることもあるので、基本的には外せないかなと思います。そしてルーキーの吉田健吾選手がキャッチャーとしてではありませんが、打撃でアピールできた部分もあり、来季は2軍でしっかり経験、そして1軍を狙いたいところ。育美選手も1年目から2軍で本塁打、左打者は主力で固まってきている部分もあり、やや機会が限られるところはありますが、1年目からパワーで非凡な部分を見せることはできました。特に西武は左外野で苦しんでいる部分もあるので、さすがに出しづらいところではありますが、吉田選手、育美選手、正木選手のうち誰か一人は外さないといけない可能性があるかなと思っていて、その中で考えると今季の内容的には正木選手に入ってくるかなと思います。全体としてはこんなところ。個人的に漏れていれば中村晃選手、さらに正木選手あたりも狙いたいところ。もちろんリチャード選手のような素材スラッガーも狙う可能性はありますが、若手野手が増えてきている、特にホットコーナーの選手も増えてきている部分があり、ある程度一軍を考えられる選手、特にファーストの選手は狙いたいところ。まあ昨日の去就も関わってきますが、基本的に狙うなら野手が欲しいところ。インダのチームでドラフトは基本投手、現役ドラフトも投手です。獲得するなら野手と行きたいところではありますが、当然それはソフトバンクも把握しているところなので、投手薄めにプロテクトという可能性が高く、野手の獲得というのはもしかすると結構難しいところではあるのかなと思います。以上が本日の動画でございます。ご視聴ありがとうございました。